ございます。いつもこんなに忙しいんですか？まあそうですね、ボリビア交通機関が整ってないのでね、1日の半分は飛行機で移動します。坂本拓海、初めてのお使い。あ、そうだ、こうしたら回るかな。さあ、初めてのお使いです。テレフェリコのチケットを買いに行きました。ワン、お、何が分かったんでしょうか。でかすぎる、でかすぎる。初めてのお使い、失敗です。あれ、これこれ、白、おお、止まるのか。愛してもいいから。パンパンやん。はいはいはい、パンパンやん。はいはい、ボリビア、いや、やっぱり上には原点だと思いますよ、僕らは。はい、そうですね。現在2時半からでした。切れそうです、僕は。30分寝ます。ボリビアの文化とかウユニ塩湖の美しさっていうのをすごい見てもらったと思うので、まあ、そういう目に関しては僕はすごい満足してますね、今回旅。まあ僕の自己満なんですけど。でまたあとね、まだ僕に
僕には伝えたい人がいっぱいいるので、まあ、そういう人たちが、まあ、ぜひボリビアに来てくれたらなって僕はそう思います。